つけです。サクサクやっていきます。選択強化いきたいと思います。そろそろ成功させたい。いきましょう。 OK。 いやーもうね、不確定のものが多すぎてね結構むずいんですよね、やっぱりね。なごみたで、お守りで厳選してるので、もう100個ぐらい使っちゃいましたが、全然出なくてね、フェンスが。ちょっと頑張りたいと思います。いい練習だな、こっちもいい練習だな。まあじゃあ安定のメンタルかな。体力キープしながらやらなきゃいけないので、常にね練習を踏んでいくっていうところで、これもやりつつしっかり進みつつ、なんかね、攻めるとこは攻めるって感じでやんなきゃいけないので、だいぶむずいんですけどね。練習後お願いします。で、緑だけマジで出ないでくれ。どうしようかな。強化上げつつがいいな、できたら。なんとか体力を持ってくれ。で、結構地味に乾燥しないとかもあるので、いろいろむずいんです。回復しましょう。で、と、あ、違くね、こっちだよね。危ない危ない。ちょっと人足りないかな、怖いな。赤セーフ。ここ緑出るとアウチなので、ギリギリなので人が欲しい。4人。まあどっち行っても同じ感じかな。で、そろそろ基礎値を、ミート、総力、守備、これを上げていかないといけないので、これ1回目か。怖すぎですよね。とりあえず C まで上げて、この前 B で失敗したんでね、マジで怖いんですよね。これはどうでしょう。人がいっぱいいるなら、3人いるなら踏んでいいんじゃね。おお、ナイス。ここ踏めるのは多分だいぶでかいと思う。で、技術、大丈夫ですね。で、どうでしょうか。まとめ取ってもいいんだけど、一人なんだよね。だったらここで4人の方がいい気がする。あ、やべえ、てかかぶったんじゃないこれ踏んでから気づいた、クソ。モードがあっただよね。で、あれ4人いればいいんだっけ。違う気がする。アーサー4人か。違ったらごめん一旦しかないからやばいけど一旦しかないからやばいけど、4人でいいはず。カンパチが3人だった気がするので、大丈夫。 OK。
ですね。これ技術取りまくるでいいと思うんだよ。はい、やば。もう2回目だ。なんとか B まで。ここはマジで上げまくんないとやばいんですよ。で、踏めている。アーサー終わったのでこれで大丈夫だと思う。モードも終わったもんね。はい、ありがとう。告白来てほしいな。うん、大丈夫。ですね、人ですね。どっちか。レイリー評価上げがいいかな。レイリー評価上げで、はい、阿部ヒ。もう一回目ね。はい。怖いな。まあ、A まではいった。ああ、まあだいぶ基礎値は上げられてると思うけど。ホタックいっちゃダメなんだよね。踏むとこ間違えた。回復。岸田。ここがいい気がする。で、次出ちゃうね。うん、いいでしょう。だいぶいい感じじゃない？ほんと金徳の成功だけが恐ろしい。3個出てんだね。オッケー。割と安牌まで来ました。やっとちょっと潰せるっていう。うん、アシストが取れない。4人いるしここでいいよね。告白が全然来てくれないんだよ。自分はどうしようか。お、強い。まだ和みが残ってるよね。で、1回目っすね。なるほど。ここ行っていいかな。うん、行っちゃおっか。行っちゃいます。行かないと多分次終わっちゃうので、
はい。割と 50% は安心だと思うんだよ。で、次なんか出ちゃうでしょ。ここでカンパチかな、もしや。いけるよ。あれ？いけないかな。カンパチどこだっけ。ちょっと待ってください。カンパチがランスロットだとったら大丈夫なんだけど、ちょっと対角線が、あ、ランスロットだね。じゃあ大丈夫だ。じゃあ行きましょう。めちゃめちゃいい感じじゃないじゃんそれ。ただ告白が来てないので、まあでもここで回復は偉いね。告白来なかったので回復は偉い。で、人が足りない。ここはじゃあおとなしく人ですね。いっぱいいる。モテモテでいいかな、狙うのは。クロセーラー1回目。後イベが怖いんですよね。回復してくれたので。あ、間違えちゃった。今ボタンが反応しなかった。この前 B でも失敗したからな、怖いんだよな。まあ半分は大丈夫だと思うんですけど、ここがかぶっちゃう。これもう次出るよね。1個なくなってるよね。ここ行くしかないのか。行きましょう。で、裏がかな。で、タッグで、今2人だから、なんか、ああ、いいっすね。人数集めながらクロセーラ出してカンパチ。完璧。クロセーラ2回目と。頼むよ。90だよ。オッケー。で、守備を上げる。で、ここで人も回復できるでしょ。どうしようこれ。人集め、あー、どうしようかな。ここかな。コツがちょっともらえたら盗塁。あ、どっす。あれ、てかもう降格法いってない、もしかして。気のせい。大丈夫だよね。ここは攻めたいな。いけ、ナイス。あ、危ない危ない。いやー、怖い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 。お願いします。落ちた。こいつが一番鬼門だったんですよね、正直。で、あとはしっかり人数を集められればかなり順調じゃないですか。
点数も出てるよね。そこそこ。うん。点数も出せてるので、かなりハマってると思います。ハマってんならもう気分屋取んないとダメだな。2個うわめちゃめちゃいいな。あ、爆弾怖っ怖っ。ちょっと回復もったいないけど、そんぐらい回復が来てるってことね。虫歯 やめてね。オッケー。人数集めかなり重要ですね。アンスロットは慌てないでいいと思うんで、あと2ターン、あと2ターンなんだけど、あとメイルと虹谷ぐらいしか残ってないので、もうほんとタッグを重ねていく感じでいいと思うんだよな。筋力欲しい。頑張れ。わーダメだ。まあでもここで運を逃がしておいてっていうポジティブな捉え方をしよう。こういきます。メガネでなんとか筋力を稼いでいきたいので、これタック来たらさ、あーやっと告白来た。しかもいい感じで回復してくれる。あとは金徳の感想と、これ全部全部出るやん。すげえ。どっちがいいかな。こっちかな。全部はすごいな。ヒーローエピックカンストしました。やばやば、こんな綺麗に出る。あとほんと金徳がカンストすれば OK。うん、ヒーローエピックカンスト。あ、カンストじゃない、もしかして岸田が残ってる。勘違い、失礼。めっちゃ綺麗に出てる。いや、大丈夫だな。精神はほっといても来るし、ロボ火はダメなんだよな。いや、いいですね。ただ人数が油断してミスりそうなのが怖い。一回通り過ぎるか、わざと。で、人をなんとかしたい。まあ、どっちにしろもう10人いるから無理なのか。
これで9個でしょ。でもうしょうがないのでとりあえず人を集めて、とりあえず人を集める。ナイス回復。人がいっぱいいるとこだったら行ってもいいよね。どうしましょう。7人。ああ、ここなら行ける。いい練習や。腰つかねー。あと1回。でここはぶん回して、あ、しかも人いっぱい、精神も処理 OK。 完走。人も大丈夫、いいですね。あとは天才覚醒を天才覚醒を待つ準備は整いました。これで何点なんだろう。あーでも9000なんだ。これでもうちょい欲しいなって感じはするけど、おー、ナイス回復。えら、オッケー。ほんとあと乾燥してくれさえすればって感じですね。次のターンか。まああと岸田だけなのであればワンチャンここで狙っていく記念に。まあ、投手とかだったら全然やったことあるんですけどね。その全抜きは、全抜きやる必要は全然ないので、ただハマっているのはいいことだ。むずー、どこ行こう。練習効果がついてるのか。まあじゃあ廃棄のコツと精神ないそれか。あと金徳ってクロセーラ廃棄だよね。あと1回ずつだって気がすんだよな。いいっすね。はやし。なんとか人集めたい。ああ、いいんじゃないですか。精神がもう溢れそう。天才覚醒とか言ってらんないので、
こんな感じで。で、デートまだしてないんですけどね。代打、いや、監督の評価もやばい。イベントの感想と監督の評価、ぜひよろしくお願いします。あれ、出番、あぶねー。これで乗っててくれることを祈る。人だね。まあここ強いけどな。人が大事。監督もいるし。イベント来ない。でこれで 100% はいったか。初撃って取ったよね。なんでかぶった決まってんのか、あれは。決まってる系はね、どうしようもないから。もうあとはぐるぐる回るだけ。お、再起乾燥っすね。よし、あと誰、クロセーラだけ。これでいいかな。走塁で最後いきたいな。これで基礎値 OK でしょ。印象も入ってると。ちょっとデートします。次走塁にかける。そっちか。まあ調子安定、調子安定ね。マジでじゃあクロセーラだけだね。そっちか。あ、でもいい。メガネもいる。オッケー。オッケーですね。1万1000点か。いや、点数はあるので、まあまあ。チャンスはもらえるか。ここはもらえないのか。あ、キャッチャーつければよかった。で、デートの感想とクロセーラ、印象は足りてます。 OK、 頼むぞ。 OK、 あー、やった、完走した。これはありますよ。これはありますよ。あ、ちゃんとレギュラーも入った。これは可能性あり。これは可能性あり。スイープ取ればとりあえず金得終了ね。切り込みとかどうなんだろう。ポイントバランスいいっすもんね。あと精神に偏るとかもしなかったので、いやー、これはいったかもしんない。てか、いってほしい。
空手なしで行ったのぞ。そうだ、まだこいつがいた。お願いします。いけ、オッケー、オッケー。緊張するこれね、ほんとアプリとかの時でこいつに泣かされたことが何度もあるので、こういう時に限って最後来ないみたいなやつね。それだけはやめてね、お願いね。何取ったらいいんだろう。チャンメはまだもらえるチャンスあるよ。チビ食取ってよさそう。打球の上欲しい。打球伸びもあれか、しどれみがまだくれるかもしれない。ちゃんめと打球伸びはまだチャンスがある。エンタフェ先制のチャンスです。お願いします。ワンアウトランナー二塁という場面で宮坂、ネクストバッターサークルに控えているのは内藤。きたー、いったー。ショーエンタフェリードで迎える3回です。先ほどツーランホームランを放っている宮坂、打ったフラッコレー、追加点のチャンスを迎えました。2アウトランナー3塁という場面で打った、これは強烈な。レフトでも打てる。エンタクリード弾道を上げとけばいいのか。ワンアウトランナーなしという場面で宮坂、今日はチームの全球打ち引っ張った。スタンドに入りました。ファール、投げました、打ちました、痛烈センター。危な危な怖いから。抜けねえな。なごみさんお願いします。オッケー、入った。うわ、これいったでしょさすがに。あ、しかもかなりだ、これはいったでしょ。俺が事故らなければ、俺がなんか変なことしなければ大丈夫と思う。いやー緊張してきたな。アプリではもう何人も作ってますが、こっちはねまだゼロなのでね。 PG さんね、いやさすがに行ってほしいせんてんなんだよな。ちょっと足んない可能性もあるかもしれない。エンタメ追う展開で迎える5回です。ワンアウトランナー1塁。あっと、入れません。入った。負けんなよ。エンタク、この回はクリーンナップからの攻撃になります。先頭バッターは3番宮坂、ここまで全打点を叩き出しています。切れていきます。ファール、きたー、左中間大きいぞ。入った。うわ怖い怖い。エンタク追加点のチャンスです。ツーアウトランナー一塁二塁という場面で宮坂、今日はチームの全打点を叩き出しています。投げました、決まってストライク。バッター追い込まれました。第3球を投げた、打ちました、これはいい当たり。危ねえ。かなり可能性はあると思うんだよな。あと金徳ってこれがコツ待ち。ああなるほど、一応大丈夫だな、一応大丈夫っぽい。あーナイス敏捷爆弾、ええ最後にあれ来たら俺マジでもう泣くわ。逆に神回だけどね。ちょっと査定チェッカー出します。
一球一瞬に思いを込めて決勝の舞台を目指します。円卓高校対文武高校、試合が始まるな。ちょっと待ってください。円卓先制のチャンスを迎えました。ワンアウトランナー二塁。とりあえず試合に集中するか。第9球打ったから強烈。円卓リードで迎える3回です。先ほどツーランホームランを放っている宮坂、危ない球。第2球、文具は怖いんだよね。投げた。もう悪気打ちアシストムードしたの。打ちました。強烈。よく頑張った。円卓リードで迎える弾道を上げてれば打てるはずなんですよ。連続でホームランを放っている宮坂、これはいい当たりだ。ラインスレスレばっか、球が遅いんだね。エンタクリードで迎える8回です。今日3打席連続でホームランを放っている宮坂、外を際どいボール。第2球でパワーヒは最後入るので OK でしょ。危ない球。5球は3球目。投げた。ボール。いやー怖い怖い。投げた。ゲイ。いったー。とりあえずちゃんと打てている。査定チェッカーね。よし出した。プロセーラ牛若とか、どこ行こう。 5% 大丈夫だよね。さすがあ、リベンジないっす。溢れるかな。溢れそうなので必ず取るやつ。4番怪我、チャンス。あ、これダメだったのか。で満塁は最後入るでしょ。100点台なら大丈夫だよね。そんなにエピローグないよね。はい、あと欲しいのは打球伸びと、そんぐらいかな。査定が、あ、まあさよならぐらいか。査定高い系はパワーヒトってと、そんな感じですね。行きましょう。いや、さすがに来たような気はするんだけど。お待たせいたしました。ただ2校に許された最後の、そして最高の夢舞台が幕を開けます。来てないかもしれない。ちょ、俺のよ、あの目測は当たらないので。お届けいたします。円卓高校の先輩、円卓同点のチャンスです。ワンアウトランナー二塁という場面で宮坂、入れ。これはいい当たりだ。円卓、とりあえずホームラン2本ね。からの攻撃になります。ノルマ。バッターは宮坂、投げました。うえい。ストライク。第2球投げました。きたー。いったー。OK でしょ。お、円卓爆発した。クリーンアップからの攻撃になります。先頭バッターは宮坂、今日3打点を挙げ、打った。これは強烈。いった。入った。入った。円卓追加点のチャンスを迎えました。ワンアウトランナー二塁という場面で宮坂、初球打ってきた。円卓危な、チャンス。あ、対左取ってないか。これが阿部比広角。あとなんだろう。お、ドラ1ってことは、大丈夫だと思うんだよな。多分だけど。
ここ全部取れてるでしょ。でもこれで1万4000はいってるでしょ。ああ、だ、うん、大丈夫だと思う大丈夫だと思う、さすがに。はい、じゃあちょっと振っていきます。これは絶対取る。いや、最後パワーヒー取れるのめっちゃでかいよね、なごみは。うん、ここまでは OK でしょ。盗塁と、あ、違う、マイナスになっちゃった。盗塁20丸。この丸系取んなきゃいけないかもだけど。怪我、キャッチャー、パワーヒー、粘り、この辺は打った。満塁。多分さよならは取ると思うけど、とりあえず置いとく。ロボヒは無視。ムード、レーザー、守備、ホーム、プレー。あ、この辺がちょっとないのか。気分やラッキーボーイ、鶴瓶、リベンジ、内筆、破り、本塁生還が骨1、ラッキーセブン取ってなくて、競争心、あ、打球伸びか、と多分取ると思うけど、速攻、独身術の打開が骨1、あ、この辺か、と。まあ必須なものはないけど、いや、スイープ入ったのでかいな。初撃冷静、サイン察知、4番で牛輪っか、駒ですね。で調子安定だけかな。あ、調子安定、強振対応、選球眼。強振対応で、どこ、これか。でですよ、外野手の右だね。え、右だよ、ね、あ、左だ全然分かってない。いつも右なんだよね。ちょっと待ってください。千丸、395、468、臨床結構入ったね。技術がめちゃめちゃ入ってんのがね、すごく運が良かった。全然精神偏ってないもんね。396実行。あ、いった臭いぞ、少々お待ちを。チャンス20丸、対左、ここは取らない。内野安打、さよなら、やっぱさよなら査定高いんだね。チャージ、チャージもまあなんかと1億取るイメージ。あ、下の方取るんだ。本塁生還からラッキーセブン、打球伸び、窮地、打開、接戦無視して、あ、俺4番取ってるから違うわちょっと待って、4番取るみたいになってるからもっといくわ、失礼。4
4番押してなかったってことは怪我が20丸になるかも。ごめんなさい、間違えちゃった。あ、そうですね、怪我が20丸になる。怪我が20、あーと分かんなくなっちゃったちょっと待ってください。さっき取ってたのが、これだろ。395468487396、 OK だね、大丈夫だね。ああ怖い怖い。で、チャンスが20丸、対左、怪我が20丸、内野安、さよならチャージ、生還セブン打球伸びで、打開かく乱で終わりで、あとはパワーの総力、これが一番いいらしい。うん、いやー来たね、来たと思います、来たと思うので王子にします。打ち方、ダサいな入金しよう。パッと赤の王子のユニフォームに合うグローブ、黒か、背番号別にないんだけど3番にしよう。いきます、やったーいやー乗った、やっと、本当に長かっためっちゃ長かった、ありがとうございます。ちょっとね、円卓強化中には絶対乗せたいなと思ったんで、なんとか乗ってよかった。ありがとうございます。達成ですよ。牛若水、まあ、金徳全部入ったのと、まあ、経験点も、まあ、しっかり1万5000弱。まあ、多分もっとハマれば、1万6000ぐらいは見えると思うんですけど、ちょっと期間中にできるかわかんないので、うん。いやー、まあ、初 PG ということで、サクスペは。よかったよかった、一安心ですね、ありがとうございます。 PSR ガチャチケット、せっかくなんで引きますいや、まあこれは別で撮りましょう。はい、ということで、ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。皆さん、 PSR 日常やったぜ、バイバイ。